そこに昨年は途中までタイベジェタブルか銀バナナかどちらかわからなかった苗があるんですね。それでそれは収穫して結局タイベジェタブルバナナだったと分かったんですが、それを収穫親株切断した後、子株の一つがまあこんなごつい苗に育って今のところ出来していませんから、このまま休んでくれて来年早めに出来してくれればなぁと思うんですが、ここは溝の手前のコンクリート区画で中央にこの大株があるからいいんですが、その隣に穴が見えていますがね、そこから昨日この芋のごつい小株を掘り上げておいたんですね。でないとこれから小株が出るとそこのコンクリートにぶつかってしまう恐れがあったんですね。それでまあ昨日は雨が降っていたんですが、なんとか掘り上げてここに下ろしておいたんですが、土がかなりついていて重いので、これを平地の畑の方まで下ろしていくのも大変なので、これは家計を地際はちょっと上でカットバックして来年の芽出し用に使おうと思ってるんですね。まあアフリカなんかでよくやる小株取り用の株ですね。そして収穫、このままこれはどこかに植えればですね、いずれ出来開花結実収穫に至る株なんですが、これはもう家計を非常に短くカットしてしまって、来年の複数本立ちを成立させるための水芽生成用株にしようと思ってるんですね。あんまり重いのを、まあ、こういうところをくぐり抜けて下の平地の畑まで持っていくのは大変なものですから、まあこれまで何回かやってるんですが、これはちょっと雨を含んで土も重くなっていますので、まあこれは勘弁させてもらって水芽取りにするつもりです。あとはそこの左側の株も掘り上げないとまずいですね。2本一緒に掘り上げて、まあ上のもう1本2本ですかね、背後に2本出てるんですが、まあそれらはもうちょっと置いておけると思うんですね。これは来年まで出来を待ってくれれば相当な収量になるのではないかと思いますね。おそらく地際での株周りは
100センチ越してますんでね、110センチか20センチ近くでしょう。さて、あとでそこの穴にも土を持ってあげるとして、こちらの水芽生成株を仕上げてみようと思いますね。この地際から4、5センチのところでカットして、それから8の字に刻み目を入れて成長点を止めてあります。そうして口径40センチメートルの不織布ポットに、この溝に溜まっていた腐葉土落ち葉を今入れたところです。まあ山にはいろんな資材がありますからね、落ち葉が必要だなと思ってもすぐ近くにあれこれあるんですね。それでこの大きくて重い芋をそちらの不織布ポットに据えるつもりです。これからやってみます。このように不織布ポットに大きな芋を埋め込んで、周りにまたそちらの溝から濡れ落ち葉、腐葉土を持ってきて、ここにこのぐるりと芋の周りに押し込みました。これでおしまいで、あとは来年地上ココアブが出てきたらですね、適切な時点にまあ重いですが、このまま運べばドンとどこかに据えて、来年の小株の成長で複数本立ちが成立しますし、まああんまり重いようならば小株を切り分けて、それらを適当な場所に定植するといういずれかの方法で、バナナの複数本立ちの元になる定植をできると思いますね。まあ、これからそちらの太い親株の左側に見える2本の子株ですね、すぐ左側のが結構いい苗だと思うんです。でその下に出ているのは、これはまだ花茎も細いちょっとした子株ですね。これは一緒に掘り上げないといけないだろうと思うので、これを掘り上げて下の平地畑に持って行ってどこかに植えようと思います。それならまああんまり思いをしないで運べると思いますんでね。あの大きな株の傭兵集合部を見ますと、結構膨らんできてるんですよね。まあ来年まで持つかどうか怪しいですがね、ぷくっと膨らんだ感じに見えますんでね。さて、小株掘りを行います。はい、ベジタブルの
この小株を掘り上げようと思って上に登ってきて、上から眺めたら去年収穫した株を切った親株が縮小してきているのを確認できたんですが、これに比べ、これが縮小してきているとはいえ、これに比べるとそちらの小株はとてつもなく大きい株に成長したんですね。そうして上の方を見たら日本、下から見たら日本、これが影に隠れていたんですね。日本に見えたのが3本なんですね。それで上のコンクリート区画に近いですから、これはこれらの2本も掘り上げてそちらの1本を残せば十分ですね。というのは後でまた小株が出てくるでしょうから、それだけ残しておくようにしないとここはちょっと窮屈すぎますね。ということはこちら2本とこちら2本の計4本を掘り上げた方がいいということでしょう。まあ、とりあえず簡単にこちらから掘り上げて、その後そちらの2本を掘り上げようかと思いますね。この去年の親株の切り口の上にあった2本はそちらに掘り上げてあります。1本はかなり大きな芋で、もう1本は小さめですね。そしてこの昨年の親株の下にあった大きい方の苗、これですね、これを掘り上げて、おそらくこちらのもついてくるだろうなと思ってたら、自分の根で多少踏ん張ることができたのか、残っていますから、まあこれからさっと掘り上げますけども、それでこちらの株はこれは結構大きかったので、昨年の小株をえぐり取るようにして、昨年の親株の芋を多少えぐってこちらの小株を切り分けました。ただこういうふうにこれから出来するような親株の場合には、私は親株をえぐり取ることはしません。これはまあ表現がどうかとは思うけど、まあ役目御免の昨年の株ですんでね。ですからこんな風にですね、芋の一部を切り取ったからといってここ全体にはほとんど影響がありませんので、少しえぐり取りました。さてこれをさっと掘り上げて、2本2本ぐらいずつ下に下ろして植える準備をしたいと思いますね。そちらの中央にあるのが最後に掘り上げました華奢な苗です。3本と、もう一本は運びやすくするのに下の方に下ろしてあります。それで昨日作ったそちらの穴と今日できたこことそちらの穴なんですが、とりあえず大きな穴のところには2年前にここで
地下茎掘りを全面的に行った時に、結構太い竹の切り株ですね、をあちこちに転がしてあるんですよ。時間が経てば腐食していくわけですから、まあ、大抵のものは上の山道の方に上げて、その後下の方に下ろしていったんですが、この辺にゴロゴロ転がしておいたのもあるんですね。で、そういうのを利用して、こちらの穴にはここに竹の切り株と、こっちが土と根っこが固まっているところですね。穴埋めしておいたんですね。いずれこうやっておけば、この竹はもう死んでますから、あとは腐食していくだけですからね。で、こちらの穴には上の方にあった竹の切り株をここに逆さまにあてがって、落っこちないようにこの辺にですね、土を少し補充しておきました。これはまだ根を見ますと完全には死んでないんですよ。根付くチャンスを伺っている可能性があるんですね。生きてますから。まあ、それで逆さまにしておけば、こういうのもいずれ乾燥していって根が死んでいきますから、そうしていずれはここで腐食するか、途中でこの下のボリビアバナナのところに落っこちていく可能性もありますがね。まあ、まだこのボリビアはそちらのボリビアみたいに太い家系じゃないので、まあ、そうならないように、あとまたここに下の方にですね、土の塊をあてがうつもりですが、まあ、これでいずれの時にか出来するであろう、この今は親株、そしておそらくこれの子株だろうと思うんです。そちらに出てるのは。その他のはですね、この昨年の親株から出た可能性が高いですね。それはこれの子株ですから、そこに残しておく方が正解だと思うんですね。さて、まず小さい苗から下に下ろしていって、それらは簡単に植えてこようかと思いますね。